こんにちは。アリン古系 YouTuber のアリ博士です。このチャンネルではアリの観察や飼育に役立つ情報を美しい映像とともに配信していきますので、よかったらチャンネル登録をお願いします。今年も残りわずかとなりました。視聴者の皆さんはどんなクリスマスをお過ごしでしょうか。プレゼントにアリをもらった方などもいらっしゃるかもしれませんね。今日の動画では、我が家で飼育している、トビイロシワアリの短メスコロニーについて紹介します。トビイロシワアリのコロニーは、初登場ですね。これまで動画にしてきませんでしたが、実は我が家ではトビイロシワアリも飼育しています。今日は、そのトビイロシワアリの女王飼育時の様子、そして現在与えている餌について紹介しますので、ぜひ最後まで見ていただき、参考にしていただけると嬉しいです。まず、トビイロシワアリの特徴について、少し解説します。トビイロシワアリは、日本国内で最も普通に見られるアリの一つです。草むらやコンクリートの割れ目などに巣を作ります。姿がよく似た種類に、胸細アリや、黒長アリがいますが、胸細アリは、自由上種で、女王が小型なのに対して、トビイロシワアリは土中種になります。また黒長アリは体が大きいことで区別が可能です。では我が家でのトビイロシワアリの飼育について紹介します。現在の映像は少し荒いですが、ショート動画でも公開している女王飼育時の映像です。トビイロシワアリは多数性のアリなので、複数の女王アリでコロニーを創設します。今回は2匹の女王アリで飼育をスタートしました。女王アリは7月頃に近所のジェラート屋さんにたまたまいたところを採取しました。ミルクシュガーで栄養補給をします。そして1ヶ月ほどしてワーカーが誕生したのですが、ワーカー誕生前に女王のうち1匹が亡くなってしまいました。なので現在は短メス状態で飼育しているという状況です。それでもワーカー数が増加してきたので、セリアのカーペット病ケース数に引っ越しています。多数状態が崩壊して、私自身も飼育のモチベーションが下がってしまったので、肉餌は与えず、死なないようにミルクシュガーだけをずっと与えていました。短メス状態で、しかもミルクシュガーだけを与えられていたトビイロシワアリなのですが、それでも増殖能力の高さを見せ、なんと現在ワーカー数は40匹に達しました。小型種とはいえ、肉餌なしでワーカー40匹まで増やすことができたのは、紛れもなくミルクシュガーの効果だと思います。ミルクシュガーは本当にいい餌だと思いますので、ぜひ皆さんにおすすめしたいですね。12月に入ってワーカー数が40匹に到達してからは、私もモチベーションが回復し、肉餌にミルワームを与え始めています。トビイロシワアリも二節アリ赤に所属するアリですので、冬でもミルワームを食べてくれますが、ここ最近は寒さのためか食欲は落ちていますね。幼虫は現在ほとんどが越冬幼虫ですが、今現在育っている最中の幼虫もいくつかありますので、ミルワームの栄養でワーカーに無事育ってほしいですね。自然界ではトビイロシワアリは短メスのコロニーもあると言われています。またトビイロシワアリはコロニーの拡大に伴って新女王アリが誕生すると巣内で交尾するとも言われています。なので短メス状態という不利な中ではありますが、コロニーを拡大させて巣内交尾で再度多メス状態に復帰させて、大きなコロニーを作れたらいいなと思います。なお、トビイロシワアリは、黒長アリと同様、植物の種子を食べます。具体的には、種子のエライオソームと言われる、種子に付着した、糖や脂肪酸、アミノ酸が含まれた構造を食べると言われているのですが、トビイロシワアリにオートミールを与えると、食べてくれるので、中のでんぷん質の部分も食べます。現在の映像は、
幼虫がオートミールに食いついている様子ですね。今回の動画、いかがだったでしょうか。トビイロシワアリは、比較的どこにでもいるアリで、飼育者にも人気のアリですが、もしかすると、複数の種類を総称してトビイロシワアリと呼んでいる可能性があります。クロナガアリと近い生態をしていて、種子を食べるとても可愛らしいアリですので、もしまだ飼育されていない方は、来年、ぜひ飼育に挑戦してみられることをお勧めします。この動画がいいなと思ったら、いいねやコメントをいただけると嬉しいです。また、チャンネル登録もお願いします。Twitter や Instagram もやっていますので、よかったらそちらも見てください。本日もご視聴ありがとうございました。今年はこの動画が最後の配信です。今年もありがとうございました。皆さん良いお年をお過ごしください。